さあパーティーを始めるわよ先生。ん？何を祝うパーティーなのかって？それは先生と私が初めて会ってから半年になったのは記念じゃなくて、あくまでもみんなでお祝いするための特別なパーティーだから。アル役を担当させていただいております近藤玲奈です。グローバル版ブルーアーカイブ 0.5 周年おめでとうございます。はい、あのアルがあのアルがグローバルでもアウトローな風に暴れ回ってくれるということで、楽しみです。私もはい、おめでとうございます。ではここでグローバル版ブルーアーカイブをプレイしてくださっている先生からなんとたくさんのメッセージをいただいたということで、いくつかご紹介させていただきたいと思います。はい、まずはベチュさんからいただいたメッセージです。いつも素敵なアルを応援しています。いつも慌てている姿しか見られないのが残念です。アル社長のハードボイルドなセリフが聞きたいです、ということです。ありがとうございます。確かにこう最初アルはなんか結構かっこいいできる女みたいな感じなのかと思いきや、もう今ではそのイメージが自分的にもこう払拭されてて、確かにあのね、なんなのみたいな感じの慌てる表情しか私も今そっちのイメージが強いので、確かにちょっとかっこいいアルサも見ていただきたいんですけれども、はい、でもねこうちょこちょ こうシナリオを見ていただいたらかっこいいアルサも隠れているので、ぜひ見つけていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、そして続きましてセウチュンさんからいただいたメッセージです。私もかっこいいある社長を見習って一日一役を実践しています。今日も母が父にやらせた皿洗いを私がこっそりやっつけてしまいました。いつもある社長を見て素敵な悪党になれるよう頑張っています。便利屋68ファイト、ということでありがとうございます。いや、皿洗いをこっそりやっちゃうのはもうそれはもうものすごくアウトローですね。いや、見習いたいですね。私もちょっと最近部屋が荒れてきてしまったのでちょっとアウトローな片付けしないといけないなと思っております。アウトローな片付けってちょっとよくわかんないんですけど、はい、これからもアウトローしてくださいね。セウチュウさん、ありがとうございます。はい、そして続きましてハッサンさんからいただいたメッセージです。近藤さんのアルの演じ方が大好きです。ありがとうございます。演じる際のエナジーが好きで多彩なトーンもすごいと思います。近藤さんの声のおかげでアルは私の最推しキャラになりました。なんと、あなたが真剣なアル、いたずらなアル、プロフェッショナルなアルを演じるたびにいろんな演技トーンで変わるのがすごく素敵です。近藤さんと他の皆さんの働きに感謝します。ありがとうございます。嬉しいです。いや、私もまだブルーアーカイブがリリースされる前、そう、収録、初めての収録の段階でこうあんまりこうアルみたいなキャラをやったことがなかったので、へー、どうやってこうアルを作り上げていこうかなって思いながら結構探り探りでやったりしていた部分があって、こうアルちゃんが世に出た時に皆さんがどういう風に感じるのかなって楽しみにしてたんですけど、すごく大変ありがたいことにたくさんの方に支持されているキャラクターということを聞いて、私も本当に嬉しくなっております。どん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 私ももっとアルの魅力を引き出せるお芝居ができるように頑張りたいと思います。ありがとうございます、素敵なメッセージ。はい、ということで先生、たくさんのメッセージを本当にありがとうございます。これからもブルーアーカイブ、そしてアルをよろしくお願いいたします先生、私と先生の協業は始まったばかりでしょ。これからももっと私と一緒に我ら便利屋の発展のために努力してくれるわね先生